どうも、浜の YouTuber、宮野和です。今回もプロスPS、やっていきたいと思います。でね、今日、めちゃくちゃ寒いんですけど、なんかね、関東地方ではめちゃくちゃ朝から雪が降ってて、もう、すんごい寒いです。まあ、っていう、まあ、雑談は置いといて、今日何をやっていくのかと言いますと、先ほどまでね、行われていた、エージェントエースが、とりあえずね、900枚、集めることができたんで、その S 契約書、ゲットすることができました。はい。無事ね。でね、こちらがね、今回のエージェントエースのオーダーなんですけど、めちゃくちゃ強くできましたね。なんかチームランク S まで行って、チームランク S っていうのを初めて見たんですよね。いやー、もうほんとこんなオーダーがあったらね、もう毎日プロスピが楽しくなっちゃいますよね。うん。って感じで、まあ、やっていきたいと思います。さあ、行きましょう。あ、S ランク 30% もあるね。こっちもやっていこうか。そうね。30% からいきましょう。お願いします。最近ね、30% 全然当たんないから、この辺で当てておきたい。いきましょう。さあ、ショート、坂本勇人、お願いします。いやー、A ランクっぽいか?お !S ランク !S ランク、島内。S ランク、なんかすごいなまったけど、島内。センター、まあ悪くない悪くない。おー、よかった。でも、30% で引けてすごいよかった。よっしゃー、これでね、また、どんどんシリーズ2が増えていきますね。よしよしよし、いいぞいいぞ。ってことで、今回は S ランクですね。契約書いきましょう。いや、頑張りましたよ、900枚。もうやっぱ900枚もあるとね、あんな最強のオーダーができるってことが分かりました。さあ、来い。ショート。中継ぎ、抑え。お願いします。さあ、誰が来る ?S ランク。おー、坂口。いやー、センター二人か。なんで?いやー、きついね、それは。坂口。あー、でも強い。ミートと走力高めですね。で、センターの適正 B っていう。強いね。いやー、でも、センター二人か、今回。なんか最近、ちょっと S ランク増えてきたはいいんですけど、なんかポジションが被ってるね。うん。ってことで、今当たった選手、二人見ていきましょうか。はい。まずね、30% の方で当たった、島内選手、ミート C、パワー C、走力 B。まあ、平均的に、まあ、そこそこな感じですね。うん。で、低弾道って感じで。まあ、これはシリーズ2なんでね、まあ、スピリッツ高いんで育てるとは思うんですけど、まあ、ちょっとレギュラー入りするか、微妙ですね。まあ、育てます。次、坂口選手見ていきましょう。はい。S ランク契約書で当たった坂口選手なんですけど、ミート B。パワー C、走力 B って感じでね。さっきの島内選手より、能力高めですね。いやー、まあ、育ってて、まあ、センターのレギュラーにするならば、坂口選手をね、センターのレギュラーにしたいなって、思いますね。うん。でも、まあ、二人ともね、まあ、そんな悪くないんで、使っていけたらいいなと、思いますね。はい。ということで、今回はね、エージェントエースの報酬、30% と S ラン契約書を引いていきました。今またね、コーダの達人かな?今、新しいイベントね、来てるんで、こちらもまたね、報酬でなんかゲットできたら、そちらも引いていこうと思うんで、またね、次のイベント頑張りたいと思います。それでは、最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは、次のプロスPSの動画でお会いしましょう。寒いんでね、風邪ひかないように。それでは、じゃあね、バイバイ。